僕に負けたら今日は子猫ちゃんと呼ばせていただきますからね今日。え、いいよ。じゃその代わりござるに負けたら、はい、じゃあ子犬ちゃんね。わかりました。ワン、もう早い早い早いのよ確かに、かつ早いのよ確かに勝たないといけないのになんてこった。作詞な、今のところござるの方がなんか突っ込んでるぞ。大丈夫かみんな。作詞ですね、さすがですね。そうだよ、もうござる強いからね。やべやべやべやめて、4つなんだから。やべやべ、危ね危ね、4つだよ、分かってる、危ね危ね危ね、ござるな。あ、ちゃんと分かってますね。分かってますよ、それもちろん分かってますよ。このゲームのルールひょっとして理解してきた。もう任せてください、4つ並べたやつが勝ち。簡単、うんうん、そうだね、そう。あ、大丈夫だった。4つをこうかかかカクカクにしたらいいわけではないのか。うん、ちゃんと見えてる。任せてください、任せてください、任せてください。ちょ、あ、なるほどね。ちょ、何も見えてないのかと思った。いや、もうしません、まあ、しません。あ、そうだね、そうだね、ここまず埋めて、こうします。あ、そうだね。じゃ、ここを、なんでそこに置くんだ。そこに置くんだよそういうゲームだよね。あ、そうか、そうか、そういうゲームだ。あ、今めっちゃ接心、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 接戦、あ、接戦ごちゃごちゃになってるよ。ごちゃごちゃになってきた。でも接戦な気がする。そうだよ、やったぜ。とっても接戦、とっても接戦、いい勝負、これいい勝負だよ。やったぜ、これ勝ったんちゃう。接戦だから、接怖いな、大丈夫かこれ、怖いな。あー、5回で負けたんだけど。え、どうせどうせ、どこに置いたら負け、どこに置いたら負け。それは自分で気づけ、それは自分で気づけ。どこだよっしゃ、ここだ、目を、ちょっと待って、ま、バカ野郎だよ。違う、気をつけてください、違うんです。ここに、うん、これを一回やりたかったの、これ。あ、それがやりたかったのね。あ、よかったね。あ、危ねえ、危ねえ、危ねえ。